カシワバハグマは、キクカコウヤボウキゾクノ層。根茎は横に、はい、結節がある。茎は硬くて細く、直立して高さは30から90センチメートルになり、分子はせず、数個が創生することがある。茎は、毛がないか、または、茎上部にまばらに短毛がある。葉は、茎のチューブにやや集まって個性し、10センチメートル以上になる長い傭兵があり。 茎同様、柄に毛がないもの、またはまばらに短毛が生えるもがある。洋診は、卵円形から、卵上長楕円形、または東卵型で、長さ10から2 0トル、幅6から1 4トル、先は鋭く、基部は円形、またはくさび型になり、円に荒いシガがあり、円に短毛が生える。葉の両面は、毛がないか、まばらに短毛が生え、裏面はやや白色を帯び、 葉脈の細脈は目立たず、主脈状にまばらに短毛が生える。果樹につく葉は、無柄で、卵型、上部肉に従って、次第に小さくなり、輪片状にまでなる。茎や葉の様子は、蒸気の標準的なもののほか、茎上部から中部にかけて、蜜に毛が生え、傭兵に蜜に短毛が生え、葉の両面ともに短毛が蜜に生え、裏面は白色を帯びないものある。 夏季は9から10月。登場過序は、茎上部に水上、または創上につき、過序分子に数個が単性、または創生する。花柄はないか短い。双方は、長さ18から30ミリメートルになる円柱型で、双方辺は8から10列ほどあり、福河原状に重なって並び、無毛か短毛が生え、しばしば縁が、かむらさき色を帯びる。 小花は良性の筒状花のみからなり、白色の花冠がご新立し、列片は線形でねじれる。頭花あたり9から14個の小花がつき、花唱には密に短い合毛が生える。果実は長さ10ミリメートルになる。痩せかで、毛はなく、白色から泡褐色の長さ13から15ミリメートルになる。寒毛がある。日本古有種。本州、四国。 九州に分布し、山林のやや乾いた林園や林下に生育する。西日本では生育地が限られている。紀伊半島と四国に分布するものは、茎や葉の両面に毛が密生し、葉の形態も他の地域と異なることから、別分類群とすべきか今後の検討を要するとの考えがある。和名、カシワバハグマは白葉クマの意で、白葉とは、 葉の縁にまばらに荒い石画がある様子が柏の葉に似るため、白マとは、僧が使う仏具であるホッスや、兜などにつけるの役の尾の毛で作った飾りを言い、果敢の細長い列片の様子をそれに見立てたもの。種照名ロブスタは、大型の頑丈な強いの意味。ありがとうございます。